皆さんこんにちは。 ANA TV 久田真希子です。いよいよハロー 2020Z が就航します。786作品の応募からお客様と社員の投票で選ばれたこのデザイン、19日間をかけ手作業で丁寧に塗装を行いました。応募していただいたデザインが機体のウィングであるとか窓が描かれていませんでしたので、それを忠実に機体にどうやって描こうかというところが少し苦労しました。伊丹空港でペイントを終えた機体は羽田空港を目指して出発。就航を記念しお披露目イベントが開催されました。僕が色鉛筆とペンで応募用紙に書いた通りにペイントされていて、すごい嬉しかったというか、デザイナーかこの飛行機の整備士になりたいです。デビュー便は羽田発福岡空港行き。デザイナーの松本朝日さんも登場されました。到着地福岡でもみんなでお迎えしました。ハロー 2020Z は東京2020オリンピック・パラリンピック競技大会終了までの間、日本国内の空を飛び回ります。